Radio Dialogue。6月5日水曜日、時刻は夜9時を回りました。Dialogue for People が配信しています。Radio Dialogue。本日の MC を務めます、フォトジャーナリストの安田なつきと、そして佐藤圭です。こんばんは。よろしくお願いいたします。さあ、現在、はい、海外取材中のため、本日の配信は事前収録を配信するプレミア公開でお送りしていますが、音声クリアに皆さんに届いているかな、届いているといいなというふうにこう思いながらお送りしています、はい、さあ今日のテーマはですね、福島沖縄戦争そのトラウマと向き合うということで、ゲストは精神科医の有塚良治さんをお迎えしていきます、はい、有塚さんですね、もしかするとすでにご覧になってくださった方もいらっしゃるかもしれないんですけれども、現在ポレポレ東中野などでこう公開している映画生きて生きて生きろでも、これドキュメンタリー映画なんですけれども、有塚さんもこう中心人物として、ドキュメンタリーにこう登場、このドキュメンタリー映画に、登場されます、有塚さんはですね、沖縄戦のこうトラウマだったりですとか、まあ、現在はですね、福島県のこう相馬市に拠点を置くクリニックで、やはりこう、まあ、様々なこうトラウマだったりですとか心のケアとこう携わっていて、まあ、今でもこう沖縄にこう通い続けているという、こう方なんですよね。で、こうしたトラウマとは何なのか、一人一人のこう心のこう機微に触れるようなこうとてもこう繊細なこう映画でもあるんですけれども、もう一つ私が非常にこの映画の中でこう大事だなというふうに思うのが、じゃあどんな構造がそのトラウマだったりですとか個々が抱えるこう苦しさというものをなかったことにして来るのかっていうことですよね。まあ、映画の中でもこう一人一人がどんなこうトラウマに苦しんでいるのかということが描かれる一方で、で、まあ、一歩外の世界にこう踏み出すと、まあ、華やかにこうオリンピックのこう聖火リレーとかがやってたりね、こうスポンサー企業のこう車ドーンみたいな、まあ、非常にそれがこう対照的にこう描かれていましたし、まあ、沖縄の場合は、まあ、いろんな形でね、こう今でもこうアメリカの、まあ、言っては引いてはそれを追認するようなこう日本のこう政府のこうによってさまざまなこう負担をこう強いられているわけなんですけれども、はい、まあ、沖縄はこう、まあ、米軍政下にこう置かれたのが、まあ、日本のこう敗戦後ですよね。で、そうした形でアメリカの意向というものをこう受けてきたわけなんですが、福島にもこう実は違った形でそのアメリカの意向が忍び寄ってきたということが、うん、まあ、この映画の中でもこう描かれています。例えば1953年、これ映画の中でも紹介されているアメリカの国家安全保障会議のこう議事録なんですけれど、すっごい例えばこう露骨な文言があるんですよね。はい、読みますね。日本人がアメリカの原子力平和利用を受け入れれば、原子力の心理的抵抗を小さくし、原子力の軍事利用を高く評価するのに有効である、うん、まあ、東西冷戦だったりですとか、まあ、当時のこうソ連とのこう対立で、まあ、これからもしかするとこう核戦争になるかもしれないっていう、こう情勢の中で、まあ、この核戦争の可能性を睨んで、じゃあ原爆被害に遭った日本からこの核への抵抗感を抑え込めば、核兵器使用のこうタブー切り崩せるんじゃないっていう、そういう、こう意図ですよね。はい、で、まあ、そして、まあ、日本にこう原発の輸出が図られていく。ということで、まあ、この構造的なこう暴力があったということはこう、まあ、念頭に置いておくべきことなのかなというふうに思います。それを踏まえた上でぜひ有塚さんのお話を聞いていただければと思います。メッセージは YouTube のチャット欄であったり、Twitter ではハッシュタグ D4P4 は数字の4なので、ハッシュタグ D4P で皆さんのメッセージお送りください。この後21時50分頃までお付き合いいただければ幸いです。それでは早速ですがゲストコーナーをお送りします。まずは有塚良治さんのプロフィールをご紹介していきます。有塚さんは1947年福井県の生まれです。
弘前大学医学部のご卒業、2010年に沖縄戦による晩年発症型 PTSD を発見し報告されました。2013年ケンブリッジ大学で開かれた島の戦争研究や、2014年に開催されたヨーロッパストレストラウマ乖離学会にて沖縄戦による PTSD について報告。2013年4月からは福島県相馬市メンタルクリニックなごみの、所長を務めていらっしゃいます。ご著書に沖縄戦と心の傷、悲しむことは生きることなどがあります。それではここから音声をお聞きください。改めてよろしくお願いいたします。さあ、有塚さんですね、以前弘前市 の、 病院の院長をこう務められて、それを経て、2004年に沖縄県にこう移住して、で、沖縄共同病院のこう診療内科のこう部長さんなんかをこう歴任されていたと思うんですけれども、そもそも有塚さんが沖縄にこう移住するきっかけというのは何だったんでしょうか。そうですね、一番の直接のきっかけってのは、うつ病になったんですね。あ、ご自身が。で、仕事がとても過重だったっていうのもあって、管理職やって、外来やって、病棟やってって、で、とても忙しかったっていうこともあって、うつ病になって、で、患者さんに診察してて、うつ病の自分がうつの時ってのは、人の話聞けないですよね。自分の方辛いもんだから、辛い人の話聞けないんだけど、そんなことがあったり、診察してて、風邪薬ちょうだい、はい、わかったって言いながらそれを忘れたりね、これはもうちょっとダメだと思って、それで、たまたま沖縄に、その2、3年前から沖縄に、時々、年に2回ぐらい通っていたっていうか、沖縄で呼ばれて、それまで、精神科のリハビリテーションっていうか、地域ケアみたいなことをずっとやっていたもんだから、はい。沖縄の琉球大学の、助教授が、沖縄でそういうことやる人がいないから、時々来てくれて、で、公園に行ったりしたって言うんですよ。その琉球大学の平松先生が、沖縄に来ないかって話になって、うつだし、沖縄に行こうって思って、それで沖縄に行ったんですね。私もこう、有塚さんのこうご著書をこう読ませていただいたのは、沖縄戦にこう関するご著書がこう一番最初にこう読ませてもらったこう本だったんですけれども、そうした経緯でこう沖縄にこう移住されて、で、2010年にですね、沖縄戦による晩年に発症型のこう PTSD を報告されていると思うんですけれども、おそらくこの晩年発症型のその PTSD というのは、あまりこう言葉としてこう馴染みがない方もこう多いと思うので、改めてこれは、どういったことを指す言葉なのかというところから伺えますか。はい、PTSD というものを、心的外傷後ストレス障害、ものすごい強烈なトラウマっていうか、恐怖感に飲まれてしまうような体験をした後、それが、頭の中にフラッシュバックしてくるとか、眠れないとかっていうことを、PTSD って言うんですけども、日本で PTSD という言葉が、口の端に乗るようになったのは、阪神淡路大震災なんですね。はいはい。あの時境にして、PTSD って言葉が日本人の中にある程度知られてきた。ところが、日本の医学って、精神医学だけでもないんでしょうけど、日本の学問そのものが、アメリカの、アメリカの学説を導入して、それでこと足りると思ってるような安直なところがあると私は思うんだけども、PTSD のそもそもの概念っていうのは、ベトナム戦争でアメリカの兵隊がベトナムに行って、そして帰ってきてから、
わけわからない、意味不明だけども、その戦争当時のことが思い出して、頭が眠れなくなるとか、あるいは、その戦争の当時、ベトナムで子供を殺したとか、いうふうなことがフラッシュバックしてきて、自分の子供を抱くことができないとか。そういう機関兵の中にいろんな奇妙な症状がいっぱい出たんですね。はい。で、それを、機関兵のグループが、精神科医のアドバイスをもとにして、自分たちの症状をまとめて、そして、こういう症状があるんだということをアメリカの精神学会と交渉したわけです。で、交渉して、で、PTSD というものがアメリカの精神学会の診断基準に載るようになったんだけども、はい、そもそもその診断基準に載るってことは、戦争後遺症を 米国が認めたってことになるので、保証金払わなきゃいけないんですね。なるほど。で、そこはとっても政治的な駆け引きがあって、で、6ヶ月以内に人が死ぬような場面を見たとか、危うく殺されそうになったとかっていうふうな、そんなトラウマを負った人が、発症した場合に PTSD だっていう、6ヶ月って縛り作ったんです。うん、なるほど。まあ、定義が、まあ、期間も含めてかなり、まあ、限定的ですよね、うん。そう。だから、水俣病の足切りと同じで。はいはい。ベトナムの機関兵の人の症状すべてを PTSD っていうふうに認めると、保証金が莫大になるもんだから。6ヶ月とか、まあ、せめてそこから少し遅れたものっていうふうになったんですね。はい。ところが、日本の精神学会の中では、PTSD っていうのは、そのアメリカの診断基準をそのまんま、その決まった時の政治的なやり取りとかっていうのを抜きにして、1回だけ取り込んだもんだから、6ヶ月以内に、強烈なトラウマティックなイベントが起きた場合に PTSD だっていうふうに頭から死んじゃったんですね。うん、うん。日本の精神科医は。で、これヨーロッパのトラウマ学会に行ってその話したら、ヨーロッパの学者は、いや、そんなことないよって、6ヶ月でも1年でも2年でも30年でも50年でも PTSD は PTSD だって言ってね。うん、うん。アメリカは、政治的な決着、ベトナム戦争の問題があって、6ヶ月って足切りしたもんだから、うん、6ヶ月なんだけども、その診断基準だけ鵜呑みにして、日本人の精神科医ってのは、PTSD ってはそんなもんだろうと。だから、東京大空襲の PTSD とか、だから、いろんな全国の空襲被害の PTSD とか、沖縄戦の PTSD とかっていうのは頭なかったの。6ヶ月以内に産むんだから。はい、発症したものでなければ PTSD って考えなかったから、はい、うん、その定義からこぼれ落ちるものはやはりこう、うん、げ落とされてきたということですかね。そう考えなかったのね。そういう私はそれまで統合失調症のそのコミュニティケアっていうか地域ケアみたいなことを一生懸命やってきて、あんまり PTSD のこと知らなかったんですよ、実は。知らなかったけども、そんな6ヶ月がどうのこうのってのは知らなかったけども、沖縄で、沖縄戦から60何年経って寝れなくなって、当時のことがフラッシュバックしてきた。あ、これは PTSD だと思った。うんうん、そっちに思って。で、政治決着の方は後になって調べて分かったけども。だけど、PTSD だっていうと、精神学会の方では、6ヶ月の規定から外れてるじゃねえかって言われるんですよね。うんうん、だから、たまたま統合失調症の中に、万発性統合失調症って概念があるんです、うんうん。統合失調症って普通20代前後に発症するわけだけども、50、40とか50になってから発症するのが万発性統合失調症ってあるんですね。で、その言葉をいただいて、万発性の PTSD って名前つけた。晩年発症型の。はい。で、これは、これは、5、6年前ですけども、アメリカの、ベテランズミニストリー、福音軍人局っていうか、福音軍人省っていうか、要するにベトナム戦争をその他から帰ってきた兵隊さんの恩給を出したり、何したりしてる、
役所あるんですね。はい。ベテランズミニストリーの中に、ナショナル PTSD センターってのがあるんです。はい。国立の国家のその PTSD センター。そのセンターを覗いていたら、ホームページ見ていたら、5、6年前に警告が出たっていうのは、50年前のベトナム戦争に従事した若者たちが、今50年経って70過ぎたと。うん。で、年取ってから、当時のことがフラッシュバックしてきたり、眠れなくなったりする症状が出てるから気をつけろ。年取ってから PTSD 症状が出るから気をつけて、出た場合はどこそこに相談しろっていう警告文が出たんですね、アメリカで。はい。だからそれは、アメリカのさっきのお話しした PTSD の6ヶ月云々っていう基準はあるけども、それは、医学界の中の政治取引としてはあるけども、アメリカの、そのベテランズミニストリーが、50年後の晩年発症型の PTSD が出てるから気をつけろっていうことになったんですね。だから沖縄戦の PTSD の、肉痛と全く同じことをアメリカが認めた。なるほど。ですよね。はい、ヨーロッパのトラウマ学会で沖縄のこの晩年発症の PTSD を発表したときに、あ、こんなの当たり前だって、別にアメリカの診断基準はおかしいんだって、ヨーロッパの人たちは分かってくれましたけど、まあ、そんなことですね。なるほど。どうなんでしょう、これ、晩年になって、例えばその、まあ、60代を超えてだったりですとか、うん、もっとこう後にこうなって、有塚さんのところにこう来られた方もいらっしゃると思うんですけれども、うん、なぜ例えばその2、30代の時には、うん、自覚するようなこう、まあ、症状のようなものがなくって、うんうん、でその晩年に発症するというのはこの時間差があるというのはこれなぜなんだというふうにこう思われていますか。私が経験した範囲で言うと、例えば沖縄で先進的に北海道から牛を釣り買ってきて牧場をやって成功した男性がおられたんですね。はい。その人が農業員もやってかなり成功した人だけども、仕事を息子に譲ったと。うん。そうしたら、ぽっかりその、今まで従事していた毎日の仕事なくなったもんだから、眠れなくなって、そして、戦争当時、家族で沖縄戦を逃げてるときに妹が機関銃で撃たれて腹渡出して24時間うなりながら死んだっていう、あの場面がフラッシュバックするとか。はい。だから、映画でもちらっと出ましたけども、沖縄戦のときにお母さんの背中にくくられていて、お母さんが機関銃で撃たれて倒れて水の中で、泥水の中で泣いていたのを助けられたっていう、人、まあ、高齢になってから。で、そこの人は、やっぱ農業を一生懸命やってて、若い時は、PTSD なんて出なかったんだけども、那覇マラソン走るくらい健康だった人ですけども、年取って、友達が亡くなるとか、仕事を、息子に譲るとかってしてから、戦争の時の、この泥水の中に、お母さんの背中にくくられていた場面のフラッシュが起きてきた。っていうようなことがあったんですね。それから、不動産屋をやっていた人も、年取ってから、不動産屋は非常にうまくいっていたけども、自分たちの兄弟が全部殺されてしまって、仏壇を見るたんびに、クリスマスとかアメリカとかっていうカタカナ言葉を見るたんびに思い出して、旅立てる。こんな人もいましたね。それは社会的な、活動に参加しているときっていうのは、その人はかなり充実した、気持ち、充実した、自己というものを持ってて、それが老年になって、喪失したときに、その心の隙間にポッとその過去の一番辛かった記憶が、今まで見ないようにしていたけども、それがポッと入ってきた。うん、うん。ことですね。なるほど。うんうん、まあ、特にその沖縄は、まあまあ、戦後と言われるようなこう時代にこう、まあ、入ってからも、うん、まあ、
例えばこう貧困に見舞われて必死に必死にこう働いてきた人たちがこうたくさんいらっしゃった、まあ、その中でやはり心の中にこう押し込めざるを得なかったさまざまなものが、まあ、晩年になってふっとこう今おっしゃったようにこう表面化してくるということはリスカさんのこう著書の中にもこう書かれていると思うんですけれども、どうでしょう、その今フラッシュバックというこうお話がありましたけれども、まあ他にもこう例えば身体化したこう症状だったりですとか、いろんなケース見てこられたと思うんですけれど、具体的にはどんなこう症状にこう現れてきたのか、他にもこう、はい、ケースはありますでしょうか。まあ一番多いのは、ともかく一晩に1時間おきに目が覚めて眠れないとかっていう、頑固な不眠ですね。で、これがまあ一つ。二つ目は、6月23日、沖縄の慰霊の日ですけども、ちょうど5月頃っていうのは沖縄の南部半島では、住民たちがまさに死ぬか生きるかでさまよっていた時ですね。で、老人ホームなどで、今日の日付もわからないような認知症のお年寄りたちが、なんかこの温度が上がってきて、あの時の湿度が上がってくると、あの時のことを思い出して、夜寝れなくて叫ぶっていうんです。いわゆる命日反応のようなものなんでしょうか。そうですね、命日反応ですね。うん、これ福島でも 3.11 が近づくと寝れなくて具合悪いって人いっぱいいますね。うん、命日反応ですね。それからメンタルなストレスが、心のメンタルなトラウマが体の症状になって現れるっていう、身体表現性障害っていうのはですね、身体化障害って言いますけど、具体的に言うと、沖縄戦の時に、14歳の女の子がお母さんと一緒に、アメリカの、この、機関銃の中を逃げたと。まあ、その時に死体を踏んだとかですね。はい。赤ん坊が道で泣いてたけども、自分が赤ん坊を見殺しにして逃げた。まあ、そういう、とっても罪悪感を持った女の人みたいですね。はい。で、この人は、とっても、真面目な人で、学校の先生になって、で、沖縄で平和運動などをやったり、子供の作文で全国大会に子供が出たりね、非常に優秀な先生だったんですけども、ちょうど55歳頃の時に、お父さんが亡くなるとか、旦那さんの仕事が行き詰まるとか、それからちょうど55歳ってのはミッドライフクライシスって中年の危機って言うんですね。ええ。若者の危機っていうのはありますけども、中年の危機って言って、上と下のサンドイッチ症候群みたいなものがあったり、上から指示されて、下のものを教えなきゃいけない。上と下のサンドイッチ症候群とか、うんうん、それから子供育てる人であればカラノス症候群って子供がみんな出ていっちゃう。はいはい。空っぽになっちゃう。そういう、ミドライフクライシスにぶつかるんですね。うん、で、ちょうどその頃、彼女も、なぜかわからんけども、足がぼーっと熱くなって、足が痛んでっていう症状が起きてきて、寝れなくなった。で、彼女は、沖縄中はもちろんだけども、東京も含めて、あるいは香港だったか、マカオだったかにまで行って、中国ばりまでやったけど治らんか。で、神経内科の医者から、あんたは将来寝たきりになって、認知症になるからってもう宣告されて、まあ諦めていた。で、その人がたまたま、通っていた、寝れないから通っていた心療内科が閉鎖になって私のところに来たんですね。で、私は、沖縄戦の PTSD の、高齢者をいっぱい見た後だったから、これは戦争だってすぐ分かったので。で、そのように、うつ病じゃなくて、これ戦争トラウマだっていうふうにして、薬書いたら約10ヶ月後にその足の痛い、熱いの全部治っちゃって、普通に歩けるようになって、戦争を語り部を始めた。そんなことありましたね。なるほど。いや、歩けるようになったというエピソードはね、有塚さんの、著書にも書かれてましたよね。うん、それはね、相馬でも同じことあって、津波の後の遺体捜索に従事した、非常勤の消防団の男性が、1ヶ月後に寝れなくなったんですよ。うん、で、車を運転するときに、
右足のアクセル踏む足が痛くてしょうがない。ブレーキアクセル踏めなくなった。で、整形外科に行ったら坐骨神経痛って言われた。で、心療内科に行ったらうつ病って言われた。で、その1年後に私、相馬に赴任して、この人見たら、不眠の方を見れば、トラウマがわかるので、トラウマによるものかどうかっていうのは、不眠のその1時間おきに目が覚めるような、不眠であれば、これも PTSD の90%っていうのはそのような特殊な不眠なんですね。だからそれを見ると PTSD だって大体見当つくんです。で、これは、うつ病じゃなくて、坐骨神経痛じゃなくてトラウマだって薬変えたら3ヶ月で治りました。いや、本当にこう有塚さんのこう著書を読んで、私自身もそうしたエピソード驚いて、驚きながらこう拝読したんですけれども、どうでしょう、今、福島のこう話もこう交えてくださいましたけれども、福島にとってもこう、まだまだその、地域によってこう様々なこう格差がありながらも、やはりこう、政府が掲げるようなこう復興というこう青写真にはこう、程遠いようなこう現状がある。一方でその沖縄をこう見てみても、やはりもう基地負担が変わらず、で、やはりこう、1945年以降も米兵によって様々なこう凄惨な事件が起こされてきたということもあると思うんですよね。で、そうした例えば、トラウマをこう戦争によって多くの人たちがこう負った上に、それがやはりこうケアされるようなこう社会になるどころか、非常にこう過酷な状況が続いてきたとなると、どうでしょう、やはり、それがこう社会にこうもたらしていく影響というのもこう大きいのではないかというふうに思うんですけれど、その点はいかがでしょう。沖縄の新聞を見ると、3日に1回は、米兵の事件事故が載るんですよね。で、そういう、戦争と地続きで生活してるっていうこととか、あるいは夜の11時過ぎてもオスプレイが空飛ぶような状態で、で、そういう戦争の刺激が入ることが、トラウマを負った人たちの傷口が癒えないですね。かさぶたができたと思ったらまたかさぶたが剥がされる。事件のたびにかさぶたが剥がされる。傷口とか。そんなことがあって、PTSD が、回復する、条件がなかったっていうことを言いますね。で、同じようなことは、原発事故の避難の、原発事故被害者もそうだと思うんですけども、原発事故で、全国に避難したり、あるいは地域が、非常に生きるのが辛くなっているときに、汚染水の海洋投棄だとか、原発の再稼働だとかっていうニュースが入るたびに、原発で辛い思いした人は、また、かさぶたにむしられて、自分たちがこんなに苦しんできたのは、例えば、県内に避難して苦しんできた人がいたんですけども、自分たちがこんなに苦労して生活してきたのは、価値がなかった。何も意味がなかったのか。その原発再稼働のニュースを聞くためにですね。それは原発避難者も同じですね。そういうふうにして、社会の構造的な暴力みたいなものによって、傷口を、広げられてきたということはありますね。どうでしょう、こう、ただやはりこう、日本の中だけをこう見てみても、こう、多くの方々がこう、不条理なこう避難をこう強いられているというこう現状もありますし、そもそもこう歴史を遡ってみても、こう、沖縄のこう地上戦というのは本当にこう凄まじいものだったと思いますけれども、例えば東京でもこう大空襲があって、本当にたくさんの人たちがこう亡くなったわけ、命が奪われたわけですよね。そうなると、これ戦争によるこうトラウマ症状をこう背負っているこう方々というのは潜在的にまだまだいらっしゃるんじゃないかと思うんですけれども、やはりそうです。どうなんでしょう、こう一般的にも医療の世界でも、このトラウマそのものといいますか、こうこれ晩年発症型にこう限らずかもしれないですけれども、やはりこうしたトラウマ PTSD にこう対する認知度といいますか、そういったものはこう低いというふうに有塚さんお感じになりますか？低いですね。おそらく、東京大空襲の第一世代の人たちってのはもうかなり高齢になっちゃって、眠れないとかっていうふうになって医者に行くと、
老年期うつ病なんていう病名がついてるんだろうと思うんです。だけど、そういう人は実際は戦争だったっていう人、聞けばわかる。あるいは不眠の方を見ればわかる。だけど、案外老年期うつ病みたいな形で曖昧にされてる人多いんだろうと思うんですね。で、昔、東京大空襲の国家賠償訴訟をやってる人たちの、パンフレットをちょっと見たことがあって、で、その事務局次長だったかの人が書いてましたけど、年取ってから、まあ、高齢になってから眠れないとか、昔のことをなんか思い出して少年だって、ちらちら書いてましたけど、あ、これ PTSD だって思ったんですね。思ったけど、この、なんだ、東京大空襲の被災者の、この国家賠償訴訟団の人たちが、そもそも自分の PTSD に気がついてない。うんうん。で、東京大空襲国家賠償裁判の裁判法廷で、一人の精神科医が、総論的に、東京大空襲のトラウマの中から PTSD が出てくるっていうようなことを総論的に言ってるけども、格論的な、実証的な、医学意見書として述べたものないんですよ。あ、学会レベルでも東京大空襲の PTSD ってのは腐ることあるはずだけど、それが、出てこないんです。うん、まあ、それくらい無知というか。いや、まだまだそこにこうケアとこう視点というのがこう足りないんだなということはこう感じるんですけれども、うん、有塚さん、今まあ、沖縄にもこう通い続けながら、2013年のこう4月からは、まあ、先ほど来少し、相馬市のこうお話もこう出していただいていますけれども、うん、福島県相馬市のメンタルクリニック、なごみの所長を務めていらっしゃって、まあ、もう10年余りですよね。うんうん、で、うん、その模様はですね、現在公開中の映画「生きて生きて生きろ」にも収録をされているものなんですけれども、どうでしょう、やはりこの、まあ、10年余りそのここにこう通ってこられるこう方々とこう向き合っていて、まあ、有塚さんのもとにこう届いてくるこう声の何かこう10年余りでのこう変化なんかお感じになるところというのはありますか？最初の頃は沖縄の、私、年寄りからっていうか、高齢者から教わった PTSD を、治療経験みたいなものを使って、そうまで、津波とか、原発事故とかで、辛い思いした人たちの、不眠症とか、体が痛いとかっていうことの、診療をやってたんですね。で、10年ぐらい経って、ある時、来年が震災から10年になりますけど、10年間本当に頑張って生きてきましたねって患者さんに言ったら、先生違うんだ。震災よりも、その後生きてくる方が辛かったんです。で、それはちょっと意外でしたね。で、どういうことかっていうと、震災の時までは、あと10年経ったら、15年経ったら、息子が例えば結婚して、孫の顔を見れるかもしれないとかっていう、未来のロードマップがあったわけですね。誰しも。誰しも未来があるから、未来があるから、未来の当てがあるから貯金しようとか、前向いて生きようとかってなるわけだけど、はい。それが吹っ飛んでしまってなくなっちゃった。3.11 の後。で、若者が流出して、で、地域が、だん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 高齢化率が高くなってきて、で、漁業をやってる人も、週2回しか、漁業、船で出せなくて、で、頑張ってやってきたけども、汚染水の海洋投棄だって言われて、相馬の漁業ってのはやっぱり100年先でないと回復しないのかっていうのは、未来が見えなくなっちゃう。で、まだ、3.11 で、未来がなくなってゼロでなくて、まだゼロに戻ってない。人が言いますね、皆さん。まだマイナス2からマイナスから0に戻ってない。まあ、そんな風なことを、こちらの地元の人は思ってるわけですね。だから、年寄りも、本当に、言わないけども、まあ、言う人もたまにいるけども、もう死にたい。で、若者も、塾の先生が言ってましたけども、
震災前に比べて若者が、例えば、チャレンジ精神を持って、東京の大学に進学しようかっていうふうな若者がいなくなった。ああ、そうなんです手っね。取り早いところの自分の成績で受かる大学に合格して、公務員になればいいと。いう、もう最初からそういう若者が増えてきた。で、あるいは親たちも、そんな相馬を離れて、東京の大、あの、遠くの大学に行かなくても、地元にずっと行って専門学校に行きゃいいよって。親たちも非常に保守的になって、未来が縮小していくような、そういう、メンタリティが多いですね。なるほど。それ、変わりまあ、ましたね。自分のこう生活に何かこう変化を与えるようなこうチャレンジをしてみようというこう意欲が、まあ、そがれるようなこう環境があるということですかね。そうなんですよね。で、この辺はもう明らかに政治の責任で、やっぱりそのためには、映画で伝えたかったのは、やっぱり不条理に怒ることとか、悲しみは否定しないで悲しむこととかって、まあ、そんなことを訴えようと思ったんですけどね。いや、政治の責任というふうにね、今おっしゃってくださったと思うんですけれども、まあ、映画でも非常にこう、まあ、対比的にこう描かれていたところだと思うんですよね。その、まあ、総理だったりですとか、公権力の側がこう強調する復興だったりですとか、まあ、オリンピックの聖火リレーのこう様子なんかも、映画の中には収録されていますけれども、一方でやはりこう映画にはこう様々なこう事情を抱えて、まあ、強いられてと言った方がいいですよね。その、心の不調にこう苦しむ方々のこう様子というのが、まあ、とても対照的に描かれている。この、公権力が掲げている復興した、もしくはするんだというこう言葉と、まあ、律子さんがこう向き合ってこられた方々のこう様子だったり声と、やはり、まあ、乖離があるんじゃないかなというふうに私自身もこう感じながら拝見したんですけれど、そのあたりは律子さんいかがでしょま、全くその通りで、福島にいると震災は全く終わってないってことですね。う。で、映画の中でも、3.11の朝に、じゃあ行ってくるよって出かけた夫が、津波に飲まれて帰ってこなくて遺体も上がらない女性。で、彼女が言ってましたけど、夫の遺体が見つからないと、私の人生が始まらないんです。10年経ってもまだ言ってね。グリーフリアクション、グリーフケアができないのね。そういう、こととか、なんていうかな、震災後目立ってきたこととしては、例えば、若者の自殺が増えてきた。2018年に福島県の若者の自殺が全国一になったんですね。それから、児童の虐待が増えてきた。で、これは、2022年だったから、読売の記者さんと話して、読売の人が調べてくれたんですけども、大震災の後、11年間で、全国では児童虐待の3.5倍に増えた。で、福島県で、7倍に増えた。7倍。で、福島県の浜通りで9倍に増えた。9。だから、子供の世界にね、子育てする大人もそうだけど、子供の世界に何か起きてるんですね。いじめとか不登校ももちろん増えてますよね。で、こういう問題っていうのは、この子供たちが大きくなると、10年後、20年後に、うつ病とか PTSD とか、適応障害とか、自殺とか、アルコール中毒とか、そんな現象として絶対発症するから、こういう問題に政府は無関心だ。福島県立大も無関心だ。で、仲間の精神科医がそれを言ってましたけど、県庁にそれ何ぼ言っても県庁が見向きもしない。まあ犯罪的だって言ってましたね。そういう子供を巡る状況ってのは極端に悪化してる。です。知られてないけど。
今のお話にもしかすると通じるところかもしれないんですけれども、有塚さんのご著書、沖縄戦と心の傷、トラウマ診療の現場からの中で、まあ、いくつもあの印象に残っているこうフレーズというのがこうたくさんあるんですけれども、こんな言葉が書かれていたと思うんですね。福島原発事故関連の悩みや放射能汚染への不安を気のせいだと適当にごまかす医者もいる。そういう彼らは自分たちが政治的に中立なのだと信じているかもしれないが、そういう人たちこそ逆に飛び抜けて政治的なのであるということ。裏を返せばこう気のせいだっていうふうにごまかしてしまうということは、それは自己責任だよというふうにこう、まあ、言っているにこう等しいと思うんですよね。まあ、これ、さまざまなこう場面で自己責任だというこう言葉というのは掲げられますし、まあ、そうなるとやはりさまざまなこう症状を抱えているこう方々が、これは自分の弱さなんだ、自分の不甲斐なさなんだというふうにこう、まあ、自分自身を責めてしまうのではないかということもこう懸念するんですけれど、こうした深刻なその被害が見過ごされたり置き去りにされたりすることで、ご本人たちにももちろんですけれども、社会的にもこうもたらされてしまう、こう影響というのは大きいんではないかというふうに思うんですが、そのあたり有塚さんいかがでしょう。大きいですよね。震災が起きた年の2011年の5月に日本先進人権学会を開く予定だったけども、震災があるからって中止になって、で半日だけの震災シンポジウムってのをやったんです、東京で。はい。その時、まあいろんな、トラウマ関連のパネリストがみんな当たり障りのないことを言ったわけだけども、私は二つのことを言った。で、原発事故ってのは人災であって、人災っていうのは加害者と被害者がいるんだ。津波は、天災だから、自然災害だから、加害者、被害者って分類はないんです。うん。原発事故は人災だから、加害者と被害者の、法的係争関係が発生するわけです。はい。で、君たちは一体どっちにつくのだ、精神神経学会は。ということを、一つは、言った。で、もう一つは、あの時に、国立精神神経センター、日本精神神経学会の、トラウマ関連の人たちが、原発事故が起きた時の心のケアマニュアルっていうのを作っていたんですけども、それを読むと、原発事故が起きて、で、住民が、陽動剤欲しいっていうふうにいっぱい来た時に、どうやって断るかっていうマニュアル作ってあったんです。その不安を訴えて、その陽性剤とかをこう求める人たちを、どういうふうに、追い返すかみたいなことってことですよね、つまり。いかにして陽動剤を与えないかっていうマニュアル書いて、うん、で、これはね、私言ったんだけど、君たちは一体加害者と被害者のどっちの立場につくんだ。で、日頃精神科医っていうのは、例えば若者であれば、学校に行けることに苦悩して、死ぬか生きるかっていうのは、そこで精神科医が一生懸命力を与える存在なのに、大体、加害者、被害者の区別つけないで、陽動剤上げない方法を進めるって一体どういうことだっていう。とても私、フロアから一人しか言わなかったんですけど、そこを追求したことありますね。で、結局その時の議長さん、慶応の教授とか前にいたけども、みんなシャーッとして、拍手が終わってからパラパラってありましたけど、結局、そこに乗り込んで、自分も、そう思うっていうふうに言った人もいないし、で、壇上に偉い先生たちがいっぱいいたけど、そうだとか、そうでないとかって、たまる参加、絡んでくる人もいなかったし、みんな無視しちゃった。知らなくてしちゃった。でもそれは、結局、原発村に全部加担したんですよ。そういうことって、なんか、中立的に見えるけども、ひどい加害者ですね。うん、うん、うん。と思いました。本当に。やっ
やっぱりこう有害な中立ですよね、それって。まあ、中立という、こう、あの、名のもとに、やはりこう加害者にこう加担しているという、こう、パターンは、本当にこう、まあ、差別の問題だったりですとか、各所に見受けられますし、で、それがやはりこう、強いられてきたのが、こう、沖縄であり、こう、福島でもあるというふうに思うんですけれど、どうでしょう、その、まあ、もちろんその、沖縄戦と原発事故と、まあ、それぞれのこう土地が経てきたこう歴史というのはこう、まあ、背景だったりこう歴史的なこう成り立ちというのはこう異なるものですし、完全にこう同一することはもちろんできないものですけれど、やはりこうこの2つの地を、まあ、有塚さんこう、まあ、暮らしたりですとか往復したりすることで、何かこう2つのこの地に見えてきたこうまあ、共通点のようなものというのはこう、うん、ご自身の中で見出したりということはありましたか？うん、どちらも、沖縄戦というか、その沖縄が、本土の、本土防衛のためのステージとしての沖縄戦だったわけですね。うん、そういうステージにされた沖縄戦であるし、そもそもなんで、その福島に原発ができたんだっていうことを考えると、東北というものが、明治以来、産業革命にの恩恵に預かるのではなくて、産業革命の材料提供、例えば労働力の提供とか、うんうん、電力の提供とか、鉱物資源とか、林業の提供とか食料提供ですね。その資源提供の植民地的な基地になってきた。そのことの一つの、うん、象徴的な結末が原発事故だったんではないかと思うんですね。だから、うん、沖縄も、この本土防衛のためのステージだったし、東北も日本の産業革命振興のための食料供給とか、原材料供給のステージだったし、で、そこで生まれた国策の犠牲がどちらも、沖縄戦であって原発事故だった。どちらも国策被害ですね、と思います。だから、そう考えると、いつも日本っていうのは何かの犠牲の上に成立するんだと思うんですね。例えば、満蒙開拓団にしても、27万人の人たちが、君たちは日本に帰ってこなくてもいいと。入ってきても食料ないから現地で自活しろって言って捨てられちゃった、うん、だからそういういつも誰かを切り捨てていつもトカゲの尻尾切りをやって日本っていうのはなんかカッコつきで生き延びてきた。それはあれですよね、安田さん の言われてることとも感じもつながりますけど、原発事故も私国内の難民だと思って、うん、国内の難民っていうのは、満蒙開拓団の人たちとか、沖縄戦で犠牲になった人とか、それから在日の人たちの、権利を奪われて、日本に住んでるけども、税金払って、保険料払ってるけども、選挙権ないとかね、うん、あれも日本の国内における巨大な難民グループだと思うんですよ。うんうん、そういうものをいつもその難民労働者とか難民グループを抱えてないと存在できない日本だと思うんですね。うんうんうん、本当にこう誰かの犠牲を前提にしてしまっている社会ということですよね。うん、そうと思います、うん、だって沖縄があんだけ米軍基地がなければあんだけの基地の犠牲があってこそマッカーサーは日本に平和憲法を持ってこようと思った。日本の武力を全くなくしても沖縄があるから平和九条の平和憲法を持ってきても大丈夫だ。それで日本人は平和だ平和だ九条が世界一だなんて言うけども沖縄の犠牲の上ですよね。うんうんうん、戦後はね、うん、あれは朝鮮戦争の犠牲の上で日本の経済が復興したわけですよね。まさに、うん、で東京タワーの上の方っていうのは朝鮮戦争で血を吸った米軍の戦車の鉄でできてる、うん、なんかこうしたやはりこう、うん、犠牲をこう、まあ、前提としてそれをこう良しとしてこう成り立ってしまうこう社会というのが、うん、やはりこう、うん、まあ
当然のことですけれども、やはりこう健全なことではないということは言い続けなければならないんですけれど、どうでしょう、これはこう日本に限らず、やはりこう誰かをこう蹂躙することでこう成り立ってしまっている社会というのが、残念ながら日本にこう限らずで、少しちょっと沖縄とそれから福島のこう話から離れますけれども、まあ、例えば今、まあ、ガザ地区、この配信の中でもこう何度も伝えてきましたけれども、もう凄まじい犠牲が続いている。まあ、これガザにこう限らずですね、こうパレスチナでは、まあ、入植者だったりこうイスラエル軍が、まあ、どんな暴力をこう振るったとしても加害者がほぼ、まあ、不処罰のままということで、でガザのこう友人からはですね、もし停戦をこう迎えることができたら、真っ先にしたいのはメンタルケアを受けたいことだとい う, こうそんな声もこう届いてきています。うん、で、うん、アレックスカスさん、どうでしょう、その、まあ、こうしたこうパレスチナ情勢、ニュースなんかをこう通してご覧になっていらっしゃると思うんですけれども、うん、こうした情勢をご覧になって、何か懸念されていることというのはありますか？若ければとか、体も一つあったら私も行きたいですけども、行ってガザの人たちの手当てしたいと思ってますけども、まあ、それもできないんですけども、イスラエルがあんな暴力的なことをやってて、アメリカがなおかつ支持するっていうのは、やはりアメリカにとっても、もっと言わなきゃいけないのは日本にとっても、戦争責任を日本がきちんと総括してないってことなんですよね。うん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 、で、アメリカも、やはりそのいろんなあちこちで戦争を起こしてきて、犯罪的なことをいっぱいやってきたけども、そのことがアメリカのこの良心的なこの文化として生み出されてなくて、まだイスラエルのあんな暴力的なことにきちんとした対応ができないっていうのは、アメリカもそうだし、イスラエルももちろんだし、日本もそうだし、あの戦争にきちっと我々が向き合って総括できてないってことだと思います、世界的に。うんうんうん。なるほど。総括をできていないという意味では、もしかするとこれもこう共通することなのかもしれないですけれども、まあ、例えば有塚さんご自身も、まあ、ポーランドに今はあるものですけれども、今はポーランドの国内ということになりますけれども、うん、アウシュビッツ収容所跡地、今博物館になってますね、を訪れ、うん、たりしていると思うんですね。ただ、やはりこうアウシュビッツ評議会がもう昨年の段階、11月だったと記憶していますが、まあ、イスラエルをこう支持するとい う, こう声明を出し、まあ、イスラエル自身がですね、ホロコースト犠牲者の国というふうにこう認識をされてきたと思うんですよね。まあ、実際にはアラブパレスチナのこう人もこういますし、さまざまなこうマイノリティもこう暮らしているわけですけれども、まあ、イスラエルとしてホロコースト犠牲者の国だということをこうある種打ち出してきた。で、その国が今虐殺を続けているという、こうした状況自体をこう有塚さん、どんなふうに捉えていらっしゃいますか？そこはよくわからないんですけどね。アウシュビッツに行った時にイスラエルの人がたくさん来ておられましたね。そうですね。うん。だからヨーロッパのベルリンで開かれた時のストレス学会に行った時にも、イスラエルの人たちが、ナチスの、高官だった人の第一世代、第二世代、第三世代のメンタルヘルスの問題の発表なんかやってて。だから、イスラエルの、そういうことがあって、で、わからないです。アウシュビッツ評議会がそういうことを言ったっていうのは、なんでそう言ったのかわからないけども、一つは、さっきも言いましたけど、私たち日本人だから、日本人が日本の、戦争に向き合って、で、日本の戦前をどう総括して、今戦争にノーって言うのかって、ここをきちんと、論理的に考える必要がある。うん、で、ドイツはその点では、1968年だったかな。あの時お父さんは、あの時
戦争の時何していたの？ 68 年の若者世代が、戦争を、ナチスを告発するような運動が起きて、ドイツはかなり向き合って総括したはずなんだけど、あの精神がヨーロッパとかに広がってないんですよね。まだ、アメリカにも、だからまだまだ世界全体で戦争総括ができてないんだろうなと思います。イスラエルが、いや、わからないね。イスラエルが何でああいうことするのかっていうのも、わからない。そもそもイギリスが二枚舌を使ってイスラエルっていう国を、パレスチナ人が住んでる国に無理やり作っちゃったっていう、あれが問題ではあるわけですけどね。そうなんですよね。まあ、そのドイツはドイツで今こうイスラエルこう支持ということをこう明確に打ち出して、まあ、武器支援をこう続けているということで、本当にこう歴史のこう総括というのは、まあ、それが何にこう帰結していくのかということも含めて非常にこう難しいことではあるんだけれども、ただやはりこう、まあ、日本をこう翻ってみた時にこうあまりにもその、まあ、加害もこう被害もこう、まあ、総括をせずにこう、まあ、今に至ってしまったている。だからこそ現代のこう戦争にもこうまともにこう向き合えないというところで、まあ、私たちもこう日本社会からもこう変えていかなければならないところというのはこうたくさんあると思うんですよね。で、一方でどうでしょう、その、まあ、先ほどのちょっとまたドラマのこう話に戻りますけれども、やはりこう今この日本社会をこう見た時に、まあ、戦後、まあ、とにかくこう経済だということで、まるでこう、まあ、人間がこう駒のようにこう扱われてきて、何かあればこう事業自己責任ということが、まあ、振りかざされて、そういうこう社会がこう続いてきたと思うんですよね。で、こうした社会にあって、今こうどういったこう支えが必要とされているのかという点について、最後に有塚さん伺えますか？私は、この頃、映画作ったってこともあるし、本書いたってこともあるんだけども、そうやって考えてみて、つくづく相馬に来てよかったなと思ってるんです。で、それは、この頃、いろんな患者さんが、まあ、特に年寄りが、先生生きてないと俺たち生きていけないよって、年寄りが言ってくれて、ああ、そんなこと言ってもらえて嬉しいなって思う、と思ったりね。例えば、ヤングケアラーの若者が何度も何度も死のうと思って首吊りやったけども失敗して涙ばっかり出てきたっていうようなことを私のところに来て言ってくれるんですね。で、こんな風に逆境を生きてきた人たちが私のところに来て、話してくれるってことに私自身が感動してるっていうか、エネルギーもらってるっていう、そんな自分がいるなっていうふうに思ってるんです。で、一つ、紹介したいなと思うのは、ビッグウィッシュにちょっと書いたことなんですけども、私のところに来てる女子高生が、子供の頃からずっと虐待されてきて、中学校の時から死にたい死にたいって繰り返していた人が、ある時、私、クリニックに電話来て、有塚先生の診察終わってからでいいから、なんとか時間取って俺の話聞いてくれって電話来たんですね。で、いいよいいよ。で、聞いてみたら、まあ、電車賃かけて来たんだけども、バイトに行ってるコンビニの店長が、お前なんか来年、専門学校に行ったって、ガールズバーに行くのがオチで、そんな、お前の未来なんてないよって、めちゃくちゃなこと言われて、で、彼女がカンカンに怒って、で、これは誰かに言わなきゃいかんって言って、私の時に来たんですね。で、私ね、あんた偉いって。不条理に怒るってことは偉いんだ。で、しかも全電車賃かけて私のところに来るってのはすごいよ。困った時に SOS 発信するっていう能力高い。うんと褒めたんね。そうしたら、実はって、私のところにもう一人、全然別な女の子が、通ってるんですけども、同じ学、あの、高校3年生やってんだけども、彼女は、子供の頃から性暴力を受けてきた人なの。彼女にね、メンタルクリニックに行けって言ったのは実は私なんだって、彼女が言う。つまり、
私のところにそのば、あのコンビニの店長にバカにされて、で、来た A さんっていう人は、中学校の頃から死にたいって言ってた。で、その、性暴力を子供のから受けてきて、やっぱり死にたいって言った B さんを、A さんがメンタルクリニックに行けって言ったっつね。で、その、なんかね、この、マイナスとマイナスって言っちゃおかしいけども、トラウマとトラウマ持った人たちが助け合って、そして、二人でなんか未来を語るって、すごいなと思ってね、この人たち。だから、死にたい、どっちも死にたい、死にたいを抱えてる人たちが、この曲を聴くと死ななくて済むぜっていうの、神崎香織だったかな、神崎伊織だったかな、なんかその、死の誘惑からいかに逃げるかって歌あるんだけど、その歌聞いて、支え合って生きてる、死なないで生きてる。という、トラウマだらけのマイナスとマイナスの、人たちが助け合ってプラスの未来を語るっていう。だからこれは希望だなと思ってね。なんかこういう、とんでもない世の中だけども、とんでもないっていう崖っぷちの人たちが、こうやって助け合って生きるっていうのがあるんだなっていう、そんなことを感じましたね。だから日本も簡単に、今の世の中は良くなるわけじゃないけども、こんなとんでもない社会と、やっぱり、戦っていこうっていうふうなメッセージを、映画で、一つは述べたかったなと思って。有塚さんもこう出演されているこの生きて生きて生きろという映画、現在各地で、公開中です。で、どこでどんな時間にこう上映しているのかということを詳しくは公式サイトも見ていただいて、で、ご覧いただくと有塚さんがどんなふうにこう、通ってこられるこう方々とこう向き合って、どんな声をこうかけられているのかということを皆さんにより伝わるのではないかと思います。有塚さん、ありがとうございました。はい、ありがとうございました。はい。ということで、皆さんにですね、有塚さんのこうお話を聞いていただきました。いかがでしたでしょうか。有塚さん、大切なお話をこうたくさんこうしてくださったんですけれども、特にそのイスラエルがなんでこんなことをするのかということがとにかくわからないという、そのわからないっていうことって実はすごく大切なことだと思うんですよね。その分からないというふうに言わなければならないような異常な事態が起こっているということなので、やはりこうそれを含めてこう言い続けなければこうならないなというふうにこう思いますね。有塚さんがすごくこう一貫しているのが、お一人お一人のこう心のこうありようというのをこう真摯にこう向き合いながらも、やはりこうその背後に何があるのかということをこう常に目を向けていらっしゃるというところで、私がすごく有塚さんのこう著書の中で大切だなというふうにこう思っている箇所を少しご紹介したいと思うんですね。これ、沖縄戦と心の傷の中から抜粋をしてみたいと思うんですけれども。東電原発事故から避難してきて仮設住宅で苦しむ人に対しては、彼らが怒る心に思いっきり同調して支援してあげればよい。逆に父親が東電で働いていて、お前の父親の、東電のおかげで自分たちはこんな目に遭ったといじめられている少年に対しては、国策としての原発事故の是非のツケを子供に押し付けるなんてと、一生に不条理を共感すればよい。むしろ支援者は中立でないといけないというのは、むしろどっちつかずであり、結局は加害者の責任を曖昧化してしまい、被災住民の心を支持しないことになる。人為的な災害に介入しようとするとき、支援者はその対立関係に巻き込まれないで済むわけがない。この時に支援者が中立であることはとても有害だ。そんな時に中立の立場の支援者なんてむしろいない方がいい。加害と被害の構図の中で苦しんでいる被害者に対して中立を装って被害者の足を引っ張ってはいけない。そしてこうもつこう続いているんですよね。戦争を憎む気持ちのない医者には、彼らが自分のこうトラウマ記憶を過去のものにしてもいいやと
と決断させる力はない、そんなふうにこう綴っていらっしゃったのが私もこう非常にこう印象に残っているんですよね、うん、こう詰まるところやはり心の持ちようにこう歪償化してしまうっていうこと、うん、例えばこう原発事故があって不安なんですとか放射能のこう影響がこう心配なんですっていう、こう方々に対してなんかこう気のせいだよみたいにこう言っちゃうようなこう意思というのは結局こう自己責任をこう追認してるだけだよねっていう、そういうこう趣旨の記述なんかのこう出てくるんですよね、うん、で繰り返しになりますけれども、やはりこう皆さんと一緒にこう考えたいなというふうにこう思うのが、何がそのトラウマをなかったことに従っているのか、はい、させているのか、うん、その、まあ、背景にあるこう構造的な暴力にこう目を向けていかなければならない、それを取り除いていかなければならないというふうにこう思います。さあ来週6月12日水曜日の放送ですが、引き続き、はい、海外取材中のため、事前に収録した番組を配信するプレミア公開となります、ゲストは、公益社団法人ギャンブル依存症問題を考える会代表の田中紀子さんをゲストに、依存症と向き合うと題してお送りしていきます。この問題改めてこう注目が集まったのが、大谷翔平選手の専属通訳をこう務めていた水原一平さんの、ね、うん、ことが大きくこう報じられ、はい、まあ、彼自身が関係者に自分はこうギャンブル依存症なんだということをこうまあ語ったということがこう報じられ、ギャンブル依存症って何って、まあ、初めて聞いたとか言葉としては知ってるけどこう詳しく知らないなという方もこういらっしゃると思うんですよね、うん、やっぱり報道ひどいですよね、見ていると、まあ、この依存症の問題というよりはもうその個人の人格であったり、うん、こう尊厳を貶めるような報道というのが多く目につきましたね、うん、そこにこう歪償化していこうというようなこう報道の問題も含めて、田中さんと一緒に考えていきたいと思います。それではこのレディオダイアログ、来週のまたこの時間21時にお会いしましょう。本日のお相手はフォトジャーナリストの安田なつきと佐藤圭でした。ありがとうございました。おやすみなさい。ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録やご評価をいただけますと幸いです。また、このチャンネルは皆様のご寄付に支えられております。ご支援、ご協力、よろしくお願いいたします。